1位を見たら鳥肌が立つ日本の祭りランキングトップ5。第5位、阿波踊り。全身で踊る姿が迫力満点。見ているだけで体が動き出しそう。第4位、長崎くんち。竜が街を泳ぐように舞う姿はまるで別世界の光景。第3位、祇園祭り。夜に輝く巨大な山鉾が京都の街を夢のように彩る。第2位、ねぶた祭り。光り輝く巨大な人形が夜の街をゆっくり進む。一生忘れられない光景。第1位、天神祭り。川に映る花火と船の灯りが重なって思わず涙が出るほど美しい。好きな祭りをコメントで教えてね。